森田さんが去った後、動物たちの世話をするのは3年目の菊池雄大さん。結構しんどいですね、いなくなったのは。いや、もっといてほしかったなっていうのがめちゃめちゃ大きくて、逆に僕からももっと積極的に行けばよかったなっていうのは正直一つの後悔ですね。菊池さんは現在、オットセイの人工保育も担当しており、赤ちゃんが懐く姿を見て、常連のお客さんから森田さん2世と呼ばれることも。あの人とちょっとでも同じ扱いをされるのは僕としても嬉しいですね。